今ちょっと緊急で裏方チャンネル回します。というのもですね、本日3月の10日かけるチャレンジバトルがありましてですね、小畑くんの方が劇場に残って結果を聞くということになりまして、芸人男塾の収録ができない、なんと、八木さん、柴田、僕、この3人で芸人男塾の収録をすると、非常にちょっと緊迫した状態になりまして、力入ったんです。ちょっとでもまあやれるだけのことをやって売れていきたいと思います。頑張ります。男女休憩ユーモア軍団の長谷川と申します。お願いします。お笑いの深いとこっていうところですかね。そうそう、ちょっとありましたよ。それはまだ持ってたけど、お前がちょっとそれ下すぎたのか。僕が追いついてる。いやー、終わりました。おそらくですが、これ、スタッフさんの話では、芸人男塾4本分になるらしいです。俺4本で、結構ね、喋りたいこといっぱい書いてたんよ、俺。どれも喋れてません。内容に関しては、芸人男塾をご確認ください。はい。いやー、まさか八木さんと1時間45分もトークやると思ってね。こうやって、はい、というわけで裏方チャンネル長谷川、ついに芸人男塾進出でした。ありがとうございました。